どうもこんにちは、フェロポンです。なんと今日メイクタワーが届きました。じゃーん。これは皆さんどうもこんにちはでおなじみのあやなんさんの動画でメイクタワーっていうのかな、なんかメイクの部品を入れるタワーみたいなやつを紹介してる動画があって、それを見た瞬間これ欲しいって思って同じのをね特定して買いました。意外とでかい。うわーすごい、出てきたメイクタワー。でもうちめっちゃ狭くてこんなでかいの置くスペースないんだけどね。これは組み立てるっぽい。え、見てピカピカしてる、かわいい。え、取説が中国語で書いてあって読めない、まあ、形でわかるでしょう的な感じだろうねきっと。私お家にある棚とか超でっかい、もう部屋の壁一面を覆い尽くす棚とかを結構自分でね作ったりするから、自分しかいないんだよ。誰も助けてくれる人はいないから、もう自分でやるしかなくて、自分でやったりしてるから、もうこれくらいだったら全然簡単、棚とかに比べたら。まずはこれをクロスさせるんだって。わーすごい回った、もう完成、早い。このなんかトメリングってやつをつけるっぽいんだけど、どこにどうやってつければいいかわかんない。全然自分で高さが選べるんだって。このここの幅とここの幅とか、どのくらいの幅にしようかな、高さが選べるのすごい嬉しいね。はい、完成した。10分もかからないでできた。これを今から置く場所を作ります。いつもこの三脚のところで撮ってるんだけど、みんなから見えないけどめちゃくちゃ机の上が汚くて、イヴ・サンローランのフェロの生誕の時にもらったこれの、可愛いからこれの中にいろいろと収納っていうか入れてます。これもシャネルとかね、これとかも全部ペロシからもらった美容品。これがパック毎日してるやつ。これが任天堂スイッチで、テレビで、このねシャネルの入れ物もペロの生誕の時にもらって捨てれなくて、中にメイクの筆とか入れてます。あと小顔ローラーに、オデッセイに、メモ帳に、マックに、ハサミに、ブラシ、これはねプリンセスに、ヘアオイルに、ヘアメイクのたまに使うやつに、電池に、メモ帳ですね。これペロチューブで何をするかっていうのを忘れるから、ここにいつもメモしてて、ここにもバッてネックレスとか、なんだろう、ブレスレットとかペンとかね、これはポイントカード、使い終わったティッシュに、化粧水、ヘアオイル、これももらったペロ押しに、はい、これを全部タワーにぶち込みたいと思います。あとねここにもねワックスとか化粧品とかがたくさん入ってる。完成、やったー。こんな感じ。おー、ここには鏡、イエイ。まず上の方にこのヘアオイル系と、ここがリップとかティントとか、これはね生誕祭の時にもらったやつなんだけど、もうね毎日愛用してたからなくなっちゃったんだけど、ジルスチュアートめっちゃ可愛いからもらったやつですね。撮ってるネイルした後のオイルとか、口紅とかリップとか、あと香水とか、これもね生誕祭でもらったリップバームと、これも生誕祭でもらった鼻水、これはねワックス、またワックス使った髪の毛の動画も出そうと思ってるから。でこれがねもう何百本あってもなくなる安全ピンとヘアピンとヘアゴム。で女の子ならわかると思うけど、
これさ、100本入りとかのやつを買って100本もあるからしばらくなくならないなって思ったら、しばらくするともう0本になるんだよね。ラスト1本でもうその1本を大事にするんだけど、ヨレヨレになったり切れちゃったりするっていうね。でこれはあの薬局皮膚科でもらったニキビができた時のお薬にゴムで、これメイクするときに止めるピン、これも生誕祭でもらった。で真ん中にはね、まつげ美容液とか前髪を止めるクリップとかハサミとか、はい、2段目これは小顔ローラーで、これはあのマニキュアコーナー。プロは手はネイリストさんにネイルでやってもらってるんだけど、フットネイル、足はちょっとね、足をやってるとめちゃくちゃバカ高いから、足は自分でマニキュアでやってます。これもね、もらったやつ大事に使ってます。そしてこのもらったシャネルの美容液に、髪の毛がキラキラになるやつにケープ、ケープね、もう忘れたって思ったらコンビニで買っちゃうから、このサイズのやつがどんどん溜まっていく。で下の段はこれは第2軍のメイク道具、第1軍は第1軍でポーチに入ってるんだけど、第2軍は毎回は使わないけどちょっと赤みが欲しいなって言った時にこのキャンメイクで、目の下キラキラさせたいなって言った時にこのエチュードハウスのラメのやつとかを、あと眉毛をちょっと濃いめにしたいなって思ったらこの結構濃く描ける眉毛のやつを使ったりとか、普段のメイクとはちょっと違う、一味違うメイクしたいなってなった時の第2軍メイク道具で、ここが化粧水と美容液と、これも手の生誕祭でもらったシャネルの美容液。はい、そしてこれが髪の毛がすごいいい匂いになるマツキヨで買ったやつに、これは洗い流さないヘアトリートメント。で、これがね、シャネルの箱が可愛くて捨てられなくてブラシを入れてるやつ。これはいつも使ってるチークとアイシャドウを描いてる。この筆はエチュードハウスのやつ。で、ここがエチュードハウスで買ったフットネイルするときに足の指を広げるやつと、プリンセスのブラシと、この一番下が、これもプレゼントでもらったボディクリーム、めっちゃイチゴのいい匂いするやつと、アクセサリーとかネックレスとかピアスとかをここに入れてます。これで全部です。スルスル回るし、すごい取りやすいし、本当に最高、買ってよかった。これは3000円くらいで買えました。で、隣に三脚を置いて鏡があって、いい匂いするやつがあって、テレビがあります。こんな感じです。これどこに入れようかなとか、メイク用具を触ってる時間がすごい楽しくて、なんかワクワクキラキラって感じで、すごい良かったです。収納がめっちゃいいから、これから愛用していこうと思います。またねー。